東京オリンピックの開幕まであと4日、大通公園にはオリンピックのシンボルマークが設置されました。選手たちが大通公園のコーナーを曲がると五輪のシンボルが目に飛び込んできます。大通公園の西10丁目に設置されたのは高さ 3.5 メートル、幅 5.5 メートルの巨大なモニュメントです。製作と設置にかかったおよそ875万円は札幌市が負担しました。マラソンコースのすぐ脇にあるため選手たちの目にも触れることになります。とうとう始まるんだなっていう感じですね選手の皆さん方に頑張ってもらいたいなっていう気持ちが増しました。このオリンピックシンボルはパラリンピックが終了する9月5日まで設置されています。